今回やっていくのは2023秋アニメ中間時点での感想と個人的評価をつけていきたいなと思いますっていう感じですね。私今期51タイトル視聴しておりますので、全てをですね SS から C ランクに評価していきたいなと思います。でこの評価なんですけども、好き嫌いの感情は一切抜きで面白いかどうかだけで、判定しております。まあ、好き嫌いに関してですね明日その動画出したいなと思いますので、そちらも合わせてご覧くださいっていう感じでポンポンいきたいと思います。目標は20分未満です。よろしくお願いいたします。ということで、まずアイマスエミリオンライブはね、まあ、私の中で B よりの A かなっていう感じでね、まあ、いい会話もめちゃくちゃいいんですよ。めっちゃ感動できるんですけども、微妙な会話微妙かなみたいな。最新話もですね、未成年のアイドルを雇うのであれば、ご家族の方ともね、お話しして、上京する前に、住むとこ確認しといた方がええんちゃうかなみたいな、ちょっと突っ込みどころとかあったりするんですけど、でも、プロデューサーとアイドルの熱さっていうところも、感じる会があるっていう感じで、まあ、現状は A に置いておきます。次、シャンフロ、これも B っていう感じで、まあ、シャンフロいろいろ言われてましてですね、結局ゲームなんで、ただのゲーム実況やんとかですね。死んでもステータスが一定時間下がるだけっていう感じやから、その緊迫感ないとかあるんですけど、個人的に思ってんのは、シャンフロというゲーム自体、クソゲーじゃねって思ってんの。これって、サンラクっていう主人公がクソゲーばっかやってたんですけども、そいつが神ゲーに挑むって話なんですけども、いや、シャンフロクソゲーやん思ってて、だって、1年間もみんながプレイしててですよ、3000万ぐらいですか？プレイやってて、誰もユニークモンスター倒してないって、もう調整ミスってんのよ。1年やってたら誰か倒してて、で、追加のユニークモンスターがいますぐらいのはずやのに、誰も倒してないって、もう絶対クソゲーやみたいな。これクソゲーなんですよ。だから根本がなんか、ブレてないって思ってます。あ、次、デコボコフレンズ。デコボコ魔女はね、B よりの、ごめんなさい。A よりの B にさせていただきます。はい。これもいい回はもうめちゃくちゃいい。お尻の話とかめちゃくちゃ良かったでしょ。もう、情緒不安定やで、もう、前日にさ、進撃の巨人のもう素晴らしいエレンのね、カジさんの演技見てんのに、次の日にお尻やってんのよ、カジさん。すっげえな、これがアニメやと思いましたけども、まあ、すごく感動できるときは感動できますし、その魔女と人間のね、寿命の差みたいなところをね、突きつけてくるで、めちゃくちゃいいなと思ったのは、これ初めてやなって思ったんですけど、基本的に、その寿命が違いますよねっていうのをテーマにした時って、長い方が短い方に対して感情移入していくみたいな、あ、この人とはずっと一緒にいれないんだよなみたいな感じで感動していくんですけど、もうデコボコはね逆のことやったの。人間側がその魔女に対して長い間まだいれるやんって言っていくわけ。これすげえなと意表をつかれて、まあ、素晴らしかったんですけど、でも微妙なだけは微妙なんで、あ、ちょっと B に置かせていただきます。次、オーバーテイク。オーバーテイクはね A だなと思ってて、でも今後も期待できるなと思いますし、まあ、ここまでも面白いなと、まあ、なかなか、まあ、話題にはねなりにくい作品かなとは思いますけども、まあ、非常に熱く面白いなと思ってる人でございます。次、100カの、君のことが大好きな、なんか100人の彼女っての大好きのさえ方は教えてあげない、そんなの知らない、漏らしてください、殺してあげたい、絶対に話してあげない、大好き、絶対話さないよ。次、バキですね。ハンマバキはね、S。いや、これめっちゃおもろいね。いや、ようこんな思い浮かぶな、みたいな。こんな展開、思いつくなって思うんですけど、今ってピクルと、まあ、カツミが戦ってたんで、それ多分もう終わると思うんですけど、まあ、戦ってって、で、カツミがね、こう、音速を超える拳を繰り出せるようになったんですよ。で、こんないろんな作品であるじゃないですか。で、他の作品と違うなって思ったのは、まあ、確かにって思うんですけど、音速超えるから、その空気抵抗かななんかで、体が耐えられないと。拳をね、繰り出すというか、まあ、キックもそうなんですけども、音速を超える攻撃をすると、体がボロボロになるっていう、確かにと思って。で、しかもそのボロボロのなり方っていうのが、もう、肉がもう剥がれてるというか、骨見えてんのね。これ、私ネットフリで見てたから、これ地上波どうなってんのって思ったら、地上波も流したっていうね、みたいな、すんげえショッキングな映像流すやんって、バキすげえっていうね。もう素晴らしいわ。ほんまに。ハンババキめちゃくちゃおもろいです。次、聖女ですね。なんか聖女。これ C です。聖が可愛いだけだなって思ってます。次、暴食のベルセルク。これも C に
置かせていただくと。ところでですね、フェイトが無双する話かなと思ってます。ダークギャザリングはね、これもう C 寄りの B なんですけど、話はもう何も面白くなくてですね、卒業生かき集めまーすみたいな、なんかそんなことやってるんですけど、ただ怖い。恐怖の演出が素晴らしいなと思ってるので、まあ、B に置かせていただきました。次、星屑テレパスは A かなと思ってて、まあ、これ FOD 独占配信なんでね、見てる人限られてんのかなって思いますし、まあ、キララっていうのも、あれ、ボッチザロックのおかげで、キララおもろいみたいな感じに、最近はね、なってましたけど、キララって、まあ、割かしね、期待されないね、分類の作品かなって思うんですけど、まあ、星屑テレパスは非常にいいかなって思ってて、まあ、一点だけ気になるのは、クラスメイトみんな優しすぎませんかっていう、そこだけは気になる。なんか、ゆうちゃんとかさ、主要キャラクターが優しいんやったらわかるんですけど、もうクラスメイト全員でうみかちゃん介護してるんで、そこはちょっと気になるんですけども、まあ、非常に面白いなと思って見ております。次、右とダリ、これもね、A に置かせていただくと。ああいうことです。で、まあ、第一話でね、シュールなギャグで突っ走ってしまったが、ゆえに、一話切りされてしまっている作品ではあるんですけども、最近はね、非常にサスペンス要素が強くなってまいりまして、繋がってきてるんですよね。いろんな描写が繋がってくる面白さも、最近あるなって思いますし、やっぱこの双子っていうところをうまく活かしている、シナリオなんじゃないかなと思いますし、そのサスペンス要素もやっぱ結構練られてんなっていうところがありますので、面白く、今後も期待できるんじゃないかなと。思いながら視聴しております。次、禁断推理。これも C。これも C。もうサスペンス要素ボロボロやから。もう右と左とはもう全然ちゃう。ボロボロやから。もう、最新話見ましたか皆さん。なんか、超能力で人殺しましたみたいな。なんか生放送中に殺したのよ。殺してさ。で、それをなんか医者のせいにしたのね。今、超能力作って殺したけど、でもこれは、超能力を信じなかった医者が悪いんです。医者が捕まるべき、なんじゃお前はと。それも意味わからんし、目の前でね、警察が来てんのよ。目の前で、私が殺しましたって言ってるんやから、とりあえず現行犯逮捕しろ、思って。もうほんとボロボロだなと思ってます。次、デッドマントディスプレイ。これは、A よりの B に置きたい。これ多分後半は絶対おもろなるから、A とかワンチャンね、展開によって S とかに行くかもわかんないんですけども、集まってきたんですよね。いろんなところでいろんな思惑が動いてたんですけど、それがやっぱ集結してきてるんで、どんどんおもろなってるんで、後半はおもろいと思う。デッドマンドデスプレイは。と思いながら見てみます。次。また押し。まあ、これは、まあ、B かな。1話だけめちゃくちゃ良かったから。無意識の差別っていう話ね。これがめちゃくちゃ良かったから B に置かせていただくんですけど、基本的には C かなと思ってて、まあ、クレア様っていうね、悪役霊女がいるんですけど、この子をめでていく作品かなと。まあ、ちょっとダークなお話もありそうなんですけどね。まあ、基本的には現状ね、クレア様可愛いなっていう作品だと思ってます。次、聖剣学園もこれ C。もう圧倒的な C。もう、おねしょたを求めてんの。この作品ね。もうそこしか求めてないみたいなとこあるのに、なんかずっと戦ってんもんね。ようわからんバトルやってるんで。ちょっとこれは、険しいかなと思ってますね。次、シャイ。シャイも B かな。これほんまに話すことないんですけどね。ヒーローものとしてもなんかそこまで熱くなるものもないし、キャラクターの言動もちょっと意味わからんしって感じで、B かな。ヘルクも B かなっていう感じでも長すぎます。はい。過去回数が長すぎた。過去回数も終わると思うんですよ。うん。終わると思うんですし、まあ、着地点もなんとなく予想できていたというかですね、そのヘルクのことを好きって言ってたね、女の子、女性がいまして、兵士がね、女兵士がね、いたんですけども、この子を担当されているのが近藤玲奈さんなんですよ。で、その近藤玲奈さんがですね、その過去編じゃない時ね、現代の話をやってる時に、今人間が覚醒してね、勇者になって攻めてきてるんですけど、魔族に対してね。で、そこにいたのよ、近藤玲奈さん CV の勇者が。あ、やから、あ、この子絶対になるやんって分かってたから、まあ、オチが分かった状態で見てまして、まあでもやっぱ結局辛いですけどね。ヘルクの前でその勇者になっていくというか、で、しかも好きな相手に見にくいところ見られたくないから見ないでみたいなところもやっぱ心に来るんですけど、行かせてあげない。そこまでたどり着くのが、くっそ長かったなっていうところで結構だれてる方多いんじゃないかなって思ってます。次、東京リベンジャーズはもう、B ですね。これおもろしろいんですよ。正直。竹道の厚さは本当にいい部分が多いというか、たぎるんですよ。ね。胸がたぎるんですけど、それ以上に突っ込みどころが多いね。なんでそんなことなんのみたいな。お前なんでそんなこと言うのみたいな展開が多いんでね。まあ今は、現状竹道の厚さよりも突っ込みどころの方が勝ってるかなって思いますね。次。いけない今日って俺もう C ですね。お話しすることは特にございません。はい、次。影の実力者になりたくては、まあ A ですかね。これも、まあ淡々となんか影実らしさというかね、そのすれ違いコントっていうのを面白く描いてくれてるのかなって思いますし、まあ最新のお話で言うと、やっぱ、
経済学の部分にめっちゃ触れてきてくれまた進めるのにね、うん、触れてきてんのよ。紙幣をね、出すというか、まだ紙幣というか、お金の供給量を増やすとインフレが起こってくんですけど、それをやっぱりやってくれてるんで、その経済学に触れてもらえるという、まあ、素晴らしい作品かなって思っています。はい、次。絆のアリル、これも C。特にお話することはね、ないんですけども、絆のアリル C ですね。じゃんじゃーんけんほー、C かなと思います。はい、次、馬娘は、B ですね。まあ、これはね、なんで微妙やと思ってるかっていう、まあ、個別に動画出してますんでね、そちらを視聴していただければなって思うんですけど、やっぱ最新話のダイヤちゃんの話も、個人的にはね、煮えきれなかったかなって思います。マックイーンとの絡みはいいと思うんですよね。同じ重圧、家の重圧ですよね。里の家の、なんたらみたいなジンクスっていうところを背負ってるダイヤちゃんから、そのマックイーンの言葉っていうのはやっぱ、素晴らしいものがね、あるのかなって思いながら見ておりましたけれども、まあ、それを経てのレースがやっぱすごく単調というか、ただ叫びながら走って勝つみたいな、うおーみたいな。で、その、うおーっていう叫び声もこれあんま言いたくないんですけど、好きやから、立花ひなちゃん好きやから、言いたくないんですけど、やっぱ弱いですよね。演技が弱かったなっていうところもあって、その日常パートとやっぱレースパートが絡み合ってないなと、うまく結びついてないのが、ウマ娘かなと思いますし、まあ、さっきね、語ることがなかった、その絆のアリル。これ同じ時間帯に配信されるんですよ。水曜日の0時半にね、配信されるんですよ。迷ってるもん、最近。どっちから見ようかな、みたいな。迷うぐらいの、ちょっと面白かったかなと思ってますね。はい、次、16ビット先生。もうこれもう、はい、めっちゃおもろい。まあ、このハちゃんの熱さに、もう目頭が毎回熱くなると、いうところでございますし、こっからゲーム作りますからね。過去編、過去に行ってね。初めてゲーム作るんで、がっつり作るんで、これ楽しみですね。どんな展開になっていくか、やっぱオリジナルアニメだから、わからないっていうところも、まあ、素晴らしいなって思いますけども、まあ、もう毎回毎回、心が熱くなる素敵な作品だなと思っております。次、神選び。これね、神選びね。まあ、B よりの A に現状化していただくというところで、まあ、これどんだけの人見てるんかなって思うんですけど、本当に Twitter でもね、話題見ないので、見ましたよとか、おもろい思んないぐらいのね、それをコメントすらも見ないから、あれなんですけど、個人的には結構面白いですね。まあ、これも結構当たり外れあるんですけど、言い換えはいいし、まあ、微妙な回は微妙かなって思ったりもするんですが、まあ、面白いなと個人的には思ってます。まあ、最新話のですね、なんかアイドルの話、ちょっと私がアイドルオタクだからっていうのもあるんですけども、結構気持ちがわかる部分もありつつ、まあ、その作品ラストまで出たんじゃないかなって思いますので、まあ、オチは良かったけどね。っていう感じで、まあ、現状 A の置いとくわ。はい。中間地点では A かなと思います。次、S ランク冒険者が、なんか娘さんが、なんて、これ C に犯して、いただきます。不穏な空気いらんくないこれ。正直。普通にお父さんと娘さんのハートフルなね、なかなか会えないけど、会えた時の感動みたいな、そんなんやっといたらええのに、もう会いましたね。お父さんと娘さんも一瞬で会いまして。で、そこからなんか、まあ、魔王を倒すぜみたいな、そんなんいらんのよなと思いながら見ています。次、ドクターストーン。これも SS。SS ですけど、まあ、S よりの SS かなーって最近はね思ってるって話で、まあこれは個人的にずっと思ってる部分ではあったんですけども、結構ねその都合いい時都合いいんですよね、ドクターストーンって。まあそれが最近結構出てるなーっていうところはあります。まあコメントでもいただきましたけどね、アニメチックになってるみたいなところはあったんですけど、まあそれはまあ前々からあったかなって個人的に思ってますが、まあそれちょっと強めかな最近は。まあそれでもおもろいけどね、めちゃくちゃおもろいけどね。なんかソユースがさ、そのお父さんの石像の手握ってさ、その感じていくみたいな、これお父さんやって思っていくところとかめちゃくちゃ感動したからね。だからもう生き返らないのよ、ボロボロすぎるから。生き返らないけど、そういうその中には生きてるっていうのはちょっと感動したけどね。まあ、ただちょっと都合いい部分も多いかなと思ってますね。でも、SS、面白いと思います。で、次、魔法嫁。これ B かな。魔法嫁ね、これ2期のワンクール目から永遠に溜めてんのよ。ずっと。ずっと溜めてんの。なかなか進まない。ようやく動き出したから、その後半でやっぱ A とかね。まあ、エースとか行くかもわかんないけど、現状ほんとずっと同じことやってるから、ずーっと食べてっから。はい、B かなーと思います。次、ゆずきさんちの4兄弟。これはもう S。私はもうめっちゃおもろい、これ。これも誰も見てなくない？ゆずきさんちの4兄弟。まあ、理由はわかる。だって男4兄弟の話だから、オタクが振り向くわけないっていう話なんですけど、ほんまおもろいのよ。日常系の作品としては割と高水準の話をね、毎回毎回オールウェイズ続けてくれてるんじゃないかなって。思うんですけど、なかなか話題にならないっていうね。まあ、結構広めていきたい。ほんまにおもろい。ゆずきさんちは。いろんな、温まるお話が詰まってますんで、恋愛とか、まあ、家族の絆とか友情とか、本当に素晴らしいんでね。見てほしいなと思います。私、Sに置かせていただきました。
要するに呪術廻戦ね、これはまあええかなっていう感じでですね、まあ毎回なんか言われるや、作画ゲー、作画ゲー、クンキ作画悪くてみたいな、いいけどね、うん、アニメーションの部分はめちゃくちゃ素晴らしいなって思うんですけど、やっぱ物語の部分がまあ険しい部分もあるかなと。でも最新は良かったけどね、なんかジョーゴがさ悔しい涙を流すと、でそれをまあそのスクナが 見送るじゃないですよね、のスクナさ、その涙は知らないみたいな、かっこええなとかね思いましたし、まあ、その伏黒パパの気持ちもいいじゃないですか、全員家に行ってると思ったら行ってなかったっていうね、まあそこも良かったなと思うんですけど、いかんせんね、あの主人公の虎杖さんが全く活躍しないのはいかがなものかとね、あの思ったりもしますけど、まあまあまあ A でいいんじゃないかなと思います。え、次、ちょっと番犬くんはもう C、 特に何も言うことはあのございません、見たままです。え、次、アンダー忍者、アンダー忍者ね、まあ A 寄りの B からっていう感じで、多分後半めっちゃおもろいと思う。今まで何やってるかよくわからなかったんですよ、実験で作っちゃいたいからあれだったんですけど、それがまあ結構分かってきたというか繋がってきてるんで、後半多分おもろいんじゃないかなって思ってます。次、ルローニケンシンは B かなっていう、ところでですね、いやまあ難しいね、多分こう獅子王出てくるでしょ、 これが獅子王出てくるじゃん、もうほんならおもろいんちゃうかなって思ってる。ならもう後半は期待した、獅子王早く見たい。はい、次、盾の、勇者のなんたら、B ですね。あのアイドル界良かったですね、あのフィーネちゃんのアイドル素晴らしい、可愛らしい、何回見たかわからん、あそこのライブシーンだけ何回見たかわからんけど、まあそんな感じ。次、ゴブリンスレイヤーさんはね A かなという、ところでですね、やっぱ素晴らしいお話が満載、そして最新話の水着会ブラボー、めちゃくちゃブラボー、ブラボー、ブラボーというところでね、何がいいかって言うと、水着もいいんですけども、女神官さんいるじゃないですか。女神官さんが、黒の、なんか、なんていうの、あの、なんか、エチエチなあの、寝巻きみたいな。黒よ、女神官さん黒なんだっていう。素晴らしかった。まあ、話の内容が素晴らしいですから。うん、単純にね。まあ、あの、今の、その、エルフの結婚式、みたいなところは特に何も動いてないですけど、あの、まあ、面白かったなぁと思いますね。はい、良かったと思います。夢の話なんか良かったんでね。はい、次。アークナイツ。アークナイツ B かなっていう感じで、これはもうちょっと私の頭の悪さが問題かもしんない。なかなかちょっとついていけてない。用語が多すぎて、専門用語が多すぎてね、あの、とっちらかってる私の中でね。だからこれ、とっちらかってない人は、やっぱおもろいって思ってるのかもわかんないんですけども、ちょっと私ね、難しいかなっていうところ。まあ、これ、なんか妥当な評価できてないかもしんないですね。まあ、次、君ゼロ。君ゼロはまあ、C 寄りの B かなっていう感じですね。あの、黒瀬さんいりましたって、あの、永遠に思ってる私。今後出てくるんですかね、黒瀬さん。もう、だって LINE もブロックしたじゃないですか、連絡先ね。ブロックしたんですけど、ま、マジでいらんくない、黒瀬さん。かわいそうじゃない、 あいつ何のためにおったんって、あの、永遠に思ってる、今。永遠に思ってる。黒瀬さんの存在意義について永遠に思ってる。そんな作品。次、フリリアム。フリリアムも SS ですよね。あの、中盤っていうかね、5話、6話ぐらいは、なんか説明しすぎやな、みたいな感じで、おもろいんですけどね。おもろいけど、ちょっとハマらんなって感じだったんですが、もう魔族の話がおもろすぎると、8、9、10ぐらいですよね。バチクソ面白かったってね。6話の感想動画で、まあちょっともう、文句しか出ないけど、もう来週から感想動画行きますよねって言っても、7、あの、7、8、9、10、8、9、10か。もうずっと上げてるからね。もう永遠におもろいと。うん、これはもう後半も期待できるかなと思ってます。フリーデン最高です。はい、次。アンデッドアンラックはね、B かなーっていう感じでね、あの、ゆうきおじさんのキャラクターじゃないですか、普遍のやつね。あの話はほんまに良かったんですけど、もうそれ以降なんかクエストをやってくでいい、みたいな。そこがちょっと微妙でね、で、今後も多分クエストやってくでいいが続いていきそうなんでね、険しいかなーって思いながら見てみます。次。彼女、これも B かなっていう。そう、でも作品らしさね、すごい出てますし、ギャグの勢いなんかもね、めちゃくちゃ面白いなーって思ってます。あと、しのちゃんね。うん。二期ってしのちゃんが主人公じゃないですか。しのちゃんが、その、どういう風に、なおやにアタックしていくかっていうね、我慢してるからね。さきさきのために、こう我慢してる中で、みんなもうアタックしてきてるから、なぎさちゃんとかはさ、ミリカなんかもね、我慢せずにアタックしている中で、もうここに来てようやくね、我慢する必要あるみたいな。ワンチャン私、さきさきよりもなおやのこと好きじゃないみたいな、急激始めてるんで、いや、そこは楽しみですね。そのしのちゃんの爆発会、楽しみだなと思っています。次、破滅の王国かな、まあこれは C かなっていうと、なんかもう黒いことをやっとけばいいでしょみたいな、なんかそんな感じじゃない。なんか人間が、ね、あの、魔法使い魔女
魔女をなんか中輪しめーすみたいな。で、魔女も人間中輪しめーすみたいな。グロいことやってる、すごいでしょーみたいな。まあ、そんな作品かなって思ってます。はい、次。プリキュア、大人プリキュアはね、これは B 寄りの A かなーっていう感じでね、これ結構ね、意表つかれたというか、スプラッシュスターからのっていう、そこはびっくりしたんですけれども、まあ、その、大人プリキュアの良さっていうかね、その子供向けではなく、大人向けにプリキュア作ってますよっていう、その意義っていうのが、まあ、しっかり感じ取れますよね。まあ、そこが素晴らしいポイントかなと思います。子供の頃ですね、思い描いていたような自分に慣れてないとね、うん、でも、そこでどう足掻いていくかとか、逆に慣れたとね、先生になりたいと思ってて先生になりました、医者になりたいと思っててね、医者になりました、慣れたら慣れたで、そこにもやっぱ葛藤がありましたみたいな、もう大人ならではの悩み、恋愛なんかもね、やっぱね、スプラッシュスターのまいちゃんで出してきましたから、まあ、そこら辺も面白いなと、もう大人ならではっていうところもすごくやってくれてるので、まあ、今後も期待していきたいなっていうところでございます。次、最果てのパラディンはですね、 A かなと思ってまして、まあ、これも見てる方ですね、まあ、非常に少ない、まあ、2期だからね、まあ、それしゃあないんですけど、少ないんですけども、毎回毎回ですね、静かに面白いことをね、やってくれてるなというところでございますので、まあ、後半も期待したいなと思っております。ドラゴン退治かな、もうすごい楽しみですね。はい、次、引きこもりの吸血鬼モンモンみたいなやつ、これはまあ B ですかね。まあこまりちゃんが可愛い以外なんかあんのかなって思いながら見ていたりもしますし、なんかこまりちゃんをいじめてるやつぶっ倒したじゃないですか。でも最新話で生き返ったじゃないですか。まあこの世界ってそういう世界なんでね、死なないっていう世界、なんか特別な武器で倒して死ぬんですけど、まあ死なないっていう設定があってですね、やっぱどれだけこうドラマチックに相手をね殺したとしても、やっぱ結局生き返ってくるっていうね、全く緊張感のない作品かなと思っちゃいますよね。はい、次、スパイ教室。まあスパイ教室じゃないわ、また間違えてごめんなさい、スパイファミリーね。スパイファミリーはB かなーっていうところで、まあ見たまんまかなーと、なかなかグッとくる回がね少ないのかなーと。ダミアンくんの話は良かったですね、うん、ダミアンくんの話はいいなーと思いましたけども、まあ今船の中入ってきてもなかなかね、そのアーニャ組とそのヨルさん組が絡み合うのむずいんちゃうかなと。ここがやっぱうまく絡み合ったらおもろになるかもわかりませんけども、現状は厳しいかなって思ってますね。次、ラグナクリムゾン、これはまあ A よりのB かなーっていうところで熱いですね。うん、ラグナがかっこいいっていう、まあそれに尽きる作品かなと思いますし、ごめんなさい、キャラクターの名前覚えてないんですけど、上田玲奈さんがね、やってるなんか竜みたいなやつをね、ラグナが永遠にボコしていくみたいな。で、ここで、話のつながりとして面白かったのは、ラグナっていうのはですね、何て言うの、未来に何かやって、未来の自分が何か能力を付与したみたいな感じなんですね、ラグナっていうのは。で、その未来の自分っていうのは、その上田玲奈さんの竜に血をね、混ぜられてると、血族にね、なれやーみたいな感じで血混ざってるから、その今の過去のっていうか現代っていうか、また難しいんですけど、ラグナがその時止められても血族やから動けたっていうのはちょっとつながってるよんっていうところは、まあ面白かったかなと思います。まあ基本的にはそのラグナのかっこよさで、突っ走っていく作品なんじゃないかなっていうところですね。あとクリムゾンのね、ねじ曲がってる感じの性格も大好きです。次、機関車のなんたらかんたら、機関車トーマスはまあ C というところで、まあ、特にお話することはございません。次、豚のレバーは、まあ、C よりの B に置いとくわ。なんでかっていうと、イエスマの設定が面白そうだからっていうところで、まあ、いろいろと明かされてきてるんですよね。イエスマっていうのは16歳になったらオートに帰らないといけないと。で、もともと何やってたかっていうと、オートに行ったんですね。オートに行って、なんかオートから出されて、オートに戻らなかったってなんでやねんっていう感じですし、イエスマって女しかいないっていうね。なんでっていう。じゃあどうやってね、増えてんのっていう、ところも、あったりとか、犯しちゃいけないっていうね。みたいな。もっとわからんやん。もっと増え方わからんやんっていう感じで、やっぱいろいろと設定練られてるんじゃないかと、イエスの周りはね。そこはおもろいなって思うけど、それ以外がズタボロっていう、そういう作品かなと思います。次、ティアムーン帝国物語は、A ですね。はい、A に、置かせていただくと、いうところでね、多分これ、今後 S とかにもならないし、多分 B にもならないと思う。なんか安定してコンスタントに、その、70点、80点を叩き出すんじゃないかなと思ってる。まぁ、ちょっと最近はね、マンネリというか、パターン化というかね、ワンパターンになってるなとは思いますけども、個人的にはね、毎週毎週楽しく視聴しております。なんか、可もなく、不可もなくっていうのが提案かなと思いますね。次、薬屋の人ということは、もうこれも SS ですよ。
もうめちゃくちゃおもろいね。これは本当に淡々と思われることやってる。うん。それが素晴らしいなって思うんですよね。で、最新話のさ、アレルギーの話もさ、めちゃくちゃ話綺麗じゃないですか。めっちゃ良くて。で、あの、マオマオが、そのスープのね、あの、毒を見抜くわけじゃないですか。これ毒ですみたいな感じで、見抜くと。で、その後になんか9歳ぐらいのね、女の子のアレルギーを指摘するわけなんですよ。あなたはお魚アレルギーなんじゃないですかみたいな感じ。で、その、知ってて、ね、アレルギーやと知ってて、食べさせるのは、それ毒持ってんのと同じやからな、つってあの、切れていくってあの、マオマオの低ボイス最高と思いながら、見ていたんですけど、あの時代って、そのアレルギーなんか理解できないと思うんですよ。え、ご飯って体に毒なみたいな、もうそんぐらいやと思うんですけど、これなんで腑に落ちていくかっていうと、やっぱマオマオが言うからですよね。毒を見抜いたっていうね、スープの毒を見抜きましたよっていう、その事実がある、あとに、アレルギーは毒ですって言っていく。でもそれだけでは弱くて、そこで自分のアレルギーも言ってくるんですよ。自分蕎麦ダメですと。蕎麦食べたら、なんか喉が閉まるような感覚になるし、ジンマシンも出るしっていう、ところで、自分もアレルギーがあるんやっていう。自分もアレルギーがあって、毒やと認識していて、毒を見抜けるような知識もあって、っていうやつが、アレルギーですよと。それってお魚アレルギーなんですよって言っていくって、すっごい腑に落ちるんだよね。この説明の流れがめちゃくちゃ綺麗。でもそんなんずっと言ってるから。薬やらしてること。マジで面白いわ。はい。最高だなと思ってます。次。飴色なんたらゲームのやつ C ですね。特にお話することはございません。次。最後、ポーション。ポーション頼みでいきなりますも、C かなというところでですね。まあ、もう最新はびっくりした。カオルちゃん。びっくりした。まさか井戸に毒盛るとは。みたいな。おい、薬屋の独り言を見た後に、カオルちゃん毒持ってんねやけど、みたいな。バー言うて、まあ、10日間で亡くなるって言ってましたけど、バー言うてこう、毒持って。で、なんかしまいにはなんか、井戸になんか特攻していく女の子まで現れて、何これすごいね。すごい作品だなというところでね。まあ、以上で、評価は終わりたいと思います。あの、20分未満で終わらせますよって、これ多分25分以上になってんちゃうから、申し訳ございませんっていう感じなんですが、私の、まあ、中間時点の評価はこんな感じというところでございました。ぜひ皆様ですね、なんか思うことございましたらコメント欄で教えてください。チャンネル登録するかどうかお任せするんですけど、おすすめの方がどっかにあると思うんで、あと1本くらい視聴していただきます。幸いです。800人の届けで。